にちは、九州山チャンネルのヒデです。今回は2月下旬から3月上旬おすすめの山を2座紹介したいと思います。まず最初に案内させていただくのはですね、福岡県大牟田市にあります三池山という山です。三池山ですね、字はですね、こちらですね、三池山、標高は388メートルということになっています。こちらの三池山ですね、見どころはですね、2月下旬から3月上旬に、山腹にあるというか、山麓ですね、山麓にあります、西国霊場にも指定されている、福光寺というお寺があるんですけど、その福光寺の境内の中にですね、2月下旬から3月上旬、いろんなね梅の種類がありますけど、その中でも特に有名なのは蛾竜梅という紅梅です。蛾竜梅ですね、枝ぶりが大変変わっておりまして、竜の角のようにね、天をつくように、上へ上へと伸びるね枝ぶりになっています。この蛾竜梅ですね、この2月下旬から3月の上旬のね、ある一定の期間だけね、有料で鑑賞することができるということになっています。そちらのですね、福光寺の蛾竜梅を鑑賞した後ですね、それから三池山の方へ向かって登山を進められるといいかと思います。概念図がね、一応用意しておりますので、そちらを元に説明させていただきたいと思います。ちょっと簡単なね概念図なんですが、こちらにですね、福光寺、書いております。で、福光寺からですね、三池山の、山の名前の由来に参りました、三池神社、三池神社ですね、3つの、神秘的な池がある、神社、ね、三池宮、そして、三池山ということになってます。で、こちらですね、福光寺からですね、マムシダニというね、ちょっとおどろおどろしい名前なんですけど、谷沿いの道をですね、ずっと詰めていきまして、縦走路というか、稜線の分岐のところにね、ひょっこり出て三池山にそのまま行けるというコースもあります。はい。で、こちらの三池山からですね、今度はですね、三池山は北方、そして、南方とありまして、北方のね、三池山、最高点から南方の方へね行く途中ですね、こちらがですね、すごい展望のいい、縦走路のようなね、稜線になってまして、その途中にですね分岐があります。で、ここからですね、近道経由で、音宮林道にねそのまま出て、音宮バスまで行くというねショートカットのコースもありますけど、もしね、体力に自信のある方というかですね、余力がある方は、この分岐を通り過ぎてですね、一旦ぐーっと下ってですね、東屋がねあるんですが、その東屋からまたさらに上り返してですね、三池山南方、こちらがですね、別名がついてます。鳴川山ですね、ちょっとど忘れしました鳴川山ともね、標識書いてありますけど、こちらに行ってまた東屋に戻って、音宮林道経由で音宮バス停というところまでね、下山するということが可能です。で、車でね、行かれた場合はですね、この音宮バス停からまたさらに、30分ほど、車道をね、経由して福光寺の、駐車場まで戻ってくるといったような感じになります。これはね、いろんなコース通りがねできますので、まあ初級者の方からね、中級者の方まで、いろいろなね、登山者の方楽しめるかと思います。時間的にはですね、コースにもよりますけど、三池宮経由で、南方行って、音宮バス停までですかね、これ一周がですね、歩行時間でいうと、3時間ほど、休憩を入れてですね、3時間半から、4時間、4時間見てればね、大体、いい感じで歩けるのかなと思います。
こちら三池山のね、おすすめコースということになっています。ちなみにですね、三池山の、下流部こんな感じですね。ちょっとまあ、iPad のね、写真になりますんで、ちょっと色の方がね分かりにくいと思いますけど、まあ、形的にはね、枝ぶりというか、特徴がありますんでね、はい、ガリュウバイこんな感じですね。綺麗な勾配です。でこちらがですね、三池宮ですね、はい、三池山の、名の由来にもなったといわれる三つの池があるところです。そして、縦走してですね、三池山山頂388メートルということになっています。三池山の山頂からもですね、若干景色は望めますけど、三池山よりもですね、少しね南方の方に進んだ、コスモス園展望所というのがありまして、そのね稜線のところから見た景色の方が、雄大な景色がね楽しめます。こちらがそうなんですけど、稜線のところからですね、パノラマがね広がってまして、ずっと縦走していると正面にですね、熊本県の正代山というね、山ですね、こちらの山が見えています。で、眼下にはね大牟田市街地、そして、有明海を挟んでですね、雲仙普賢岳とか、あと多良山系ですね、そういった山々を、望むことができます。そしてですね、次2座目なんですが、2座目はですね、熊本県の球磨郡になりますかね、子守唄で有名な、五木村というのがあります。五木村のですね、背後に、そびえております、のけぼしと、のけえぼしですね、のけえぼしという、山ですね。標高はですね、1302メートル。字はね、こんな感じね、仰ぐ烏帽子山と1302メートルということになっています。こちらの野毛烏帽子ですね、2月の下旬から、3月上旬、福寿草と呼ばれているね、春を呼ぶとも、福を呼ぶともね、言われています。黄色のね素晴らしい、綺麗な花なんですが、金峰外科の植物になります。このね福寿草、まあ、山芍薬っていう、ね、花もあるんですけど、そちらの花もそうなんですが、石灰岩ですね、石灰岩、地層をね、好んで咲くと言われています。こちらもね、コースの概念図用意してますので、説明させていただきます。まずですね、野毛烏帽子ですね、登山口が、2箇所あります。第一登山口というところと、あとですね第二登山口ですね、はい。第一登山口のところはですね、昔からねよく使われてた、登山口なんですけど、現在はですねこの第二登山口というところがですね、結構駐車場もね、よく、整備されて、こちらはね止めやすい、そしてまあ展望もいい場所になりますんでね、第二登山口から、登られることをお勧めします。そしてですね、第二登山口から、そうですね40分、まあ、かからないぐらいですかね、で第一花園ということで、福寿村の群生地ですね、そちらからですねまた、15分ほど、今度下ったところにですね、仏石ですね、仏石、分岐というのがありまして、少し下るとね、仏石というのがあります。仏様というかね、まあ、お地蔵さんというか、仏様に見立てた岩、ね、ちょっと立った感じの、ね、岩なんですけど、仏岩と。いうその岩の基部のところにですね、また福寿草の群生地があります。そちらを見ていただいてですね、今度はですね、少し鎖がね、3、4メートルぐらい、まあ斜めにね、斜面のところにあるようなんで、
特にね岩登り的な要素はありませんけど、この仏石から、仏石分岐というところまでねちょっと斜めに上がっていくような感じになります。でこの仏石分岐からですね、ずっと山の方標高を上げていきますと、野毛烏帽子ですね、山頂に到着ということですね。野毛烏帽子が、1302メートル、山頂のところはですねあんまり広くないですね、はい、まあでもね、展望が素晴らしい場所になっています。で、山頂からね少しまたあの仏石分岐側にね、下ったところにもね、展望地ありますんで、大体まあ登山者の方はもう山頂で、お昼食べるかその少し下ったところのね、平らになった場所展望地で、お昼を食べるという方も多いですね。そしてまたあの仏石分岐まで戻りまして、次はね、仏石分岐から、サンサロというところですね。このサンサロからですねまたオールと同じ道を、第二登山口まで戻るといったような形になります。こちらもね副重層が大変ね素晴らしい山域になってます。でありあの副重層が咲く、石灰岩質のね、地層と言いましたけど、まあ、こちらの方がですね、雨が降った後などにはですね大変あの滑りやすい、まあ、地面というかね地層になってますんでちょっと泥んこになる可能性もありますので、副樹層を見に行かれる場合はですね、ぜひスパッツなどね、持っていかれたらいいかと思いますね。その副樹層なんですが、どんな感じかと言いますと、これまず最初はですね、第二登山口ですね、第二登山口の、様子ですね。すいませんこちらもパッドなんですけど、第二登山口のところにはあの簡易トイレもね、用意されています。結構ね明るい登山道というか登山口になってますね。でこちらが、ちょうどサンサロですね、少しね、植林帯をねずっと登っていたところにサンサロがあります。で、分岐をね、左の方に行くと富士山の群生地で右に行くと仏石分岐の方経由で山頂の方にね向かうルートのちょうどあの山サロになってます。そしてこちらが副樹層ですね、はい、副樹層もね咲き始めからね、しっかりね開いたものまで、すごい、綺麗ですね。副樹層という花ですね、日が差さない時にはね、花弁閉じてまして、気温がね上がってきて、お日様が出てくるとだんだん花弁がね広がってくるといったような花になってます。そしてね、お日様の方をね、向くということでなんかパラボラアンテナのようなね形にもなってますね。こんな感じですごい群生してますね。色もね緑の葉っぱに、黄色い花ということで大変、目立ちやすい花というかね、こちらがですねちょっと上部切れてますけど、仏石と呼ばれているところですね。ちょうど基部のところですね。この仏石の、岩の基部のところにも副樹層が咲いています。で、今度は、案内標識やね、山頂と書いてますけどこのところがね少しまあ鎖が垂らしてありますけど、まあ、ほとんど使わなくても、斜めに、ね、上がっていけるような感じになってます。でこちらが、野毛烏帽子山、山頂ですね、大変、展望の素晴らしいところになってます。副樹層の綺麗な花ですね、はい。こちらの副樹層ですね、まあ副樹層に限らずなんですけど、どうしても、ね、山野草のね写真をね、やっぱり撮りたいというのが、まあ登山者の方のね心情だと思いますけど、注意していただく点がね、あります。それはですね、お花をね一生懸命カメラとか
スマートフォンなどでね撮影しようとしてですね一生懸命花に近づくんですけど、その時にですね、まだ花が咲いてない、子供の株とかですね、葉っぱに隠れている、目立ちのね、山野草の、花などもありますので、お花にね、写真を撮る時に近づく時にはですね、足でね踏み荒らさないように、それがね、注意していただきたいなと思っています。せっかくね、咲いてこようとしてきたところをねズカズカズカっと、まあ、足でね踏まれちゃうともうあのかわいそうになりますんで、踏み荒らしにならないようにですね足元には十分注意して、そしてですね、まあ、あの山野草ね珍しい山野草になりますとどうしてもあの洞窟の問題もねあります。撮っていいのは写真だけということで、持ち帰らないようにねお願いしたいと思っています。ご自宅にね持ち帰ってもですね、根付かなかったりやっぱりあの山とはね気候が違うとね必ず枯れてしまったりしますので、次の方っていうかね多くの方に楽しんでいただくためにも、撮るのは写真だけということですね。ゴミは全て持ち帰りということで、お花をね綺麗な、花を撮るだけではなくてね、まあ、山もね、どんどんまあ、綺麗になっていけばいいかなと思っています。こういった感じでね、今回ニザ、山野草のね綺麗な山というか、お花のね綺麗な山紹介させていただきました。次回はですね3月、まあ、中旬とか、中旬からね下旬にかけて、山野草とかね、お花の綺麗な山をねまた紹介できればと思っています。本日はご視聴いただきありがとうございました。今回の動画良かったよと言っていただける方はグッドボタン高評価ボタンお願いします。そしてですね、この後も、山のねお知らせというか、おすすめの山そして、山の動画の方もですね配信していきたいと思っていますので、見逃さないためには登録ボタンの方もお願いします。本日はご視聴いただきありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。さようなら。